ステファンは、プファルツ・ジンメルンツ・バイブリュッケン公。プファルツ選帝公兼ローマ王、ループレヒトとニュルンベルク城白フリードリヒ5世の娘、エリーザベトの4男。プファルツ・ジンメルン家のソ、プファルツ選帝公、ルートビヒ3世、プファルツノイマルクト公、ヨハンの弟、プファルツ・モス公夫を1世の2。千四百十年、父の医療を三人の兄弟と分割。 ツバイブリュッケン工業を獲得した。同年に、フェルデンツ博フリードリヒ3世の娘アンナホン、フェルデンツと、結婚、1439年に彼女と、死別、1444年に、フリードリヒ3世が亡くなると、フェルデンツ博領及び、シュポンハイムを相続した。同年、シュポンハイムは、長男フリードリヒに、フェルデンツは4をルートビヒに譲った。 1448年に老いである、カルマル同盟の君主クリストファー・バイエルンが没した際、医療のノイ・マルクと広領を、弟の夫と分け合った。1459年に死去、ジン・メルンはフリードリヒが、スバイブリュッケンはルートビヒがそれぞれ相続した。後に、長兄ルートビヒ三世の家系が断絶すると、フリードリヒの子孫、ついで、ルートビヒの子孫が、 プファルツ選定校くらいを継承した。また、ルートビヒの子孫からは、スウェーデン王家、バイエルン王家が出ている。ありがとうございます。